はい、ユッキーの喫煙動画です。今回はですね、久々に、手巻きタバコをまた購入してき、ました。以前ね、タバコやめるとか言って、手巻きタバコとか全部捨てたんですが、また購入してきました。こちら、マニトーゴールドです。これがずっと吸いたくて、はい、ずっと吸いたかったんですよ、このマニトーゴールド。マニキンってやつです。こちらを購入してきました。はい。そして、ローラーのアズテックミニマキシという、まあ、これ俺以前使ってたやつなんだけど、まあ、これね、細巻きと普通巻きができるやつね。これなんですけど。これも購入してきまして、で、あとコルツの、メンソールフィルターと、プレーンフィルターのスリムバージョンですね。を購入してきました。まあ、アズテックミニマキシ買ったらね、これ、4つ。ほら。これはレギュラーフィルターか。レギュラーフィルターっぽいですね。のがついてきたんで。まあ、いいでしょう。それではですね。レギュラーフィルター俺使わねえんだよ。捨てよ。俺スリムフィルターしか使わない。まあ基本的にスリムフィルター。それではね、マニキンね。久々にね、手巻きタバコね。久々にやってみましょう。いや、懐かしいな。パーカ？あ、そういえばこれあれだったな。加湿してないわ。マニトーゴールド30。これ 30g 入りってことです。マニトーは厳選したバージニアとオリエントを使用した無添加の製品です。化学薬品や、人工的な合成、香味料を使用しておりません。また、タバコの葉の中骨などを取り除いた純粋な葉の部分だけでブレンドされています。で、こちら、マーソームズという、マソンズ。100% ピュアヘンプペーパーがついてきました。100% タバコ葉使用、化学添加物なし。香料添加物なし、保存添加物なし。本製品は、より自然な高喫味を楽しむために選び抜かれたタバコ葉を使用し、無添加で作られました。タバコの状態は、保湿剤不使用のため、一般的な手巻きタバコより乾燥気味です。開封後は密閉容器に入れ、保湿剤などで湿度調整をすることをお勧めします。保存料も使用してないため、こまめにタバコ葉をかき混ぜ、適度に湿潤な状態を確認してください。湿度が高くなりましたら、カビの発生を防ぐため、保湿剤を取り除いてください。ということでね。はい。ということでございます。それではね、まあ俺もね、ちょっとね、加湿して、しときましょう。俺ちょっと、しばらく加湿して、24時間ぐらい加湿 しとかないとダメなんだ。忘れてたよ。それじゃあ俺はちょっと24時間ほど加湿してみまーす。と思いましたが、加湿する前にね、ちょっと捨てみましょう。はい。加湿してない状態でもね、ちょっとどんなもんかね、捨てみたいと思います。意外とうまかったりするかも。ね。意外とな。これをこっちに置いてと。スリムフィルター。どうやって巻くんだと。こうだ。こう巻くに。こうして。こうだと。まあいいや。とりあえず、ちょこっと吸ってみましょうか。
まあ確かに乾燥はしてる感じはあります。ちょこっと出して香り、うん、ちょっと酸味がのある香りします。なんだかんだできた。このね、アズテックミニマキシっていうね、あのローラーは、あのレギュラーフィルターと、スリムフィルターの両方が巻けるやつなんですよね。ね、それでは吸っていきましょう。しますね。うん。いい香りしますよ。結構。ほほ、これがマニトーゴールドか。値段いくらだったっけな。うん。ああ。あんまりそこまで酸味感じられないですね。バージニアって書いてあるけど、バージニアとオリエント使用してるって書いてあるけど、バージニア特有の酸味みたいなのはそんなないですね。あ、これ加湿してないんで、加湿したらちょっとわかんないですね。なんだっけな、俺以前吸ったの、バージニア、ゴールデンバージニアっていう、手巻き？あれはすっげえ酸味が強くて、吸ってると、ここが、酸味で、酸味っていうか、あれで、やけどっていうか、やけどっていうか、なんていうかな。やけどするんですよね。あれなんでやけどするかって、バージニアの特、燃えた時の、なんか化学変化で唇がなんか焼けるっていう現象が起こるらしいんだけど。そんなにバージニア感じないですね。バージニアって言うとやっぱりかなり酸味が強い、タバコの葉っぱなんですけど。
非常にいい香りがしますね。うん。なんかそんなに感じない。俺バージニアばっかり吸ってて、なんか逆になんか、バージニア嫌になってきた感はあるんで。ああ。バージニアもう飽きたやって感じ。もうぶっちゃけた話、あのショートピースとかでもバージニアじゃないですか。あのタバコって、日本のタバコってあらかたバージニアなんですけど。ああ、逆に乾燥してると、あれかもね、そんなにバージニアの酸味とかが、感じないかもわからん。これはこれで、全然美味しいです。うん。ちょっと軽いかなーって感じはするけど。ちょっと軽い。味的になんか、そんなに。コクっていうより香りジューシーのタバコなのかなって感じはしますけどね。うん。ドガッと、ショートピースみたいにドガーッとくるような感じじゃなくて、結構軽いきつみで、うん、吸いやすい。まあ、これはあれだろうな。加湿したらまだわからん。とりあえず24時間ぐらいね。タッパーに入れて加湿したいと思いますけど。マニトゴールド。これが値段がいくらだったっけ？まあ俺ネットで買ったんですけどね。ちょっと待って。うん。ああ。おいしい。マニ島のゴールド800円ですね。こちら800円です。30g で800円。他にも、ブルーとオーガニックの25っていうのがあるみたいです。これよくわかんない。まあ、特によくわかんないのが、マニ島のオーガニックって、何がどう違うのか。まあ、ブレンドが違うんだと思うけど。オーガニックってもともとマニ島ってオーガニックなのに、なんでわざわざオーガニックなのにオーガニックっていうブレンドが出てんのかよくわかんないんだけど。あ。そっか、オーガニックってあれか。オーガニックってあれか、有機栽培のことか。ごめん、間違えました。そうだよね。オーガニックってゆっくり考えたら有機栽培のことだもん。無添加な、イコール無添加っていう意味じゃないもん。マニトーゴールドは各種バージニア3種のブレンドにギリシャ産オリエントを加えて、きつみはマイルドってなってますね。
腹水率が、水分率がマニトウ、旧マニトウに比べて 3-4% 下げてるってことです。うん、これの缶バージョンもあるけど、まあこのブルーっていうのも気になりますよね。各種バージニア、3種のみを使用し、バージニア本来の甘さとコクのあるうまさを追求した手巻き卵。あ、ブルーがあれなんだね。バージニアのみなんだ。じゃあ俺買わなくていいな。バージニアはもう吸わなくていいわ。むしろオリエント系の方が俺好きや。オリエントタバコ系の方が俺好きなんだ。オリエント系。バージニアはね、あの、ゴールデンバージニアっていう、あの、有名な、あの、タバコあるけど。手巻きタバコ。これ、吸っときゃ問題ね。ゴールデンバージニアは、すげえ酸味が強えってのある。あとドラム、ドラム好きだね。ドラムね、ドラム好きなんすよ。ドラム、ドラムのオリジナル、ダークケンタッキーとブライトバージニア、伝統的なブレンド。このケンタケンダークケンタンタッキーと、あれ、あ、ケンタッキーじゃなかったんだ。俺ずっとケンタッキーって読んでた。ダークケンタンタッキーだって。あ、全然知らなかった。ダークケンタンタッキーってなんだよ。ダークケンタンタッキー、俺ずっとダークケンタッキーだと思って読んでた。これダークケンタンタッキーだった。普通に知らなかった。ということで、とりあえず、加水バージョンはまだ吸ってませんけど、とりあえずね、この後また24時間後にね、加水バージョン吸いまーす。加湿バージョン、加水バージョンだね。はい、ということで、加湿し、24時間経ちましたんで、早速巻いていきたいと思います。あ、いい感じに湿ってます、ね。うん。あ、いい。いいですね。まだね。よし。どんな味になってるかな。バカということで、できました。それでは、吸っていきましょう。
うん、でもやっぱり結構軽めの味ですね。うん、うん、ああ、美味しい。すごい香りが。ああ、いい香りしますね。うん。ああ、美味しい。これはあれだわ。バージニアよか、酸味が少ないですね。うん。あんまりそんなに酸味が。うん。しない感じしますね。うん。で、口の中が、結構軽めの、きつみっていうのかな。あ、これ美味しいですね。結構、ドカっていうか、重いって感じじゃないんだけど。うん。こういうのも、いいかもしんないですね。うん。だいたいさ、手巻きってさ、バージニアとかばっかり、100% バージニアとかでさ、吸ってるとさ、結構重たいんだ。まあ、さらに酸味が結構強いんだよね。うん。でもこれは、別に酸味は強くなくて、でいて、軽めの。うん。美味しい。これ美味しいですね。なかなかこういう軽いタバコってなかなか吸ったことない。手巻きだと、ああ、これは美味しいですね。うん、マニトー菌。高級 100% 高級バージニアバを使用した。化学添加、無添加、無添加、無添加の3拍子揃った手巻きタバコです。あ、100% バージニアバー使ってるらしいですね。そのくせ全然酸味ないですね。うん。そのくせほとんど酸味感じねえけどな。ドラムとかに比べると、断然、軽いんだよね。美味しい。これは美味しいですね。普通に美味しい。特に、特徴って言うと、やっぱり酸味がちょっと、ないなっていうのが、
ぐらいですかね。今度、チェのシャグ買ってみようかなって。安いしね。チェシャグとか。チェのシャグ俺吸ったことなかった気がするんだけど。あしかなかった気すんだよな。チェは吸ったことあるんだけど、紙巻きの方は吸ったことあるんですけど。まあ、あと適当にドラムとか、俺が好きなドラム。ドラムと、あと、アメスピのペリックとか、あとは、あと好きなのが、バリシャグのハーフスワレってやつ。あれが大好きなんで、あそこら辺を適当に買って、まあ、またね、吸ってみたいと思いますけど。いろいろググると、バージニアが 100% じゃないって書いてあるサイトもありますね。以前のマニ島のなんだっけ、昔のバージョンと確か配合ブレンドは変わってないらしいんで、マニトーゴールドあ、昔はマニトーバージニアゴールドっていうらしいですけどね。でもバージニア 100% にしては全然酸味が少ないのは、本当にバージニア 100% なのか。なんかオリエントも入ってるとかって書いてあるんだけど、書いてあるところには書いてあるんだけど、マニトーゴールド、あ、書いてありました。各種バージニア3種類のブレンドにギリシャ産のオリエントを加え、きつみはマイルド、深さ、甘さと深みって書いてますね。あ、やっぱりオリエント入ってるみたいですね。バージニア3種類とオリエントが、ギリシャ産のオイリエントが入ってる。杉江製作所のサイトに書いてありました。バージニア 100% のやつって大体酸味がすげえ強いんだよね。なんかそれに比べると全然口の中が酸っぱいっていうか、酸味でこう、しぼむっていうか、酸味でちょっとこう、キュッと縮まるみたいな。そんな感覚はあんまりないですよね。うん。まあ全体的に軽めな出来上がりてか、ね、水きつみっていうかね。うん。ちなみに僕が関係ないんですが、使ってるヒュミドール。
ちらは Amazon で、これが3つで1000円ぐらいで売ってたやつなんだけど。まあこれ分解してみたら、中に、なんつうかな、緑色のスポンジみたいなの入ってるんだよね。加水スポンジみたいなやつ。なんか、花、園芸用品とかでよく使われる、緑色の、かなり、キメが細かい、スポンジみたいなのが入ってましたね。まあ、これで適当に加湿して、加湿し終わったらもう、まあ、とりあえず出しといた方がいいと思いますけどね。もうこれだけでもう加湿されてるんで、あとは、このヒュミドール自体はもう、取っ払った方がカビが生えなくなると思うんで。まあ、入れっぱなしにしてでもいいかもしれんけど。まあ、入れっぱなしでもいいか。うん。これ美味しいっす。いつも思うんだけど、タバコ吸ってるときにこの煙がさ、目に入ってくるのが嫌なんだよね。だから俺こうやって吸うんですけど、ということで、美味しいので四つ星、ご視聴ありがとうございました。